はい、さそり座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーのターラです。いつも動画のご視聴ありがとうございます。今回は10月前半の星の説明とタロットリーディングをさせていただきます。それから2025年の星の解説をたっぷり書いた手帳2025年カペラノートの準備が整いました。ご興味ある方はぜひ概要欄やコメント欄からリンク先をご覧になってください。でこちら予約受付販売のみになってまして、10月14日までにお申し込みいただいた方に11月末にお届けする形になります。で今回予約してくださった方にはこの手帳だけじゃなくて、いつも私がやってるこのスプレッドタロットの読み方ですね、その説明の資料とかをプレゼントでつけていますので、ぜひご覧になってください。はい、では早速いきましょう。10月前半です。お願いします。どうでしょうね、日食近づいてきてますが、皆さん体調大丈夫でしょうか。はい、じゃあ一緒に見てみましょう。お願いします。カップ5の逆、ワールドの逆、ワンド2逆、ワンドキング逆、ソード8逆、ソードのプリンセス逆ですね。全部逆ですねペンタクスの9逆、気をつけることや対策がカップの6の逆とジャスティスとオラクルはソードのプリンスですね。ソードナイトですね、これは。なるほど。まずちょっと星の話ですが、やはり10月前半はですね、3日の日に日食があります。金環日食です。でこの日食っていうのは全体を通してやはり天秤座で起こるので、非常にこのバランスをとっていく、生活のバランスをとっていくとか、あと人間関係においてですね、どのようなバランスをとっていくのか、どのような距離感で関わるのかとか、ご自身にとってパートナーシップ、どういうパートナーシップを築いていくか、そこに重要な何か気づきや学びが起きやすいタイミングになります。ただ少し眠たいなとか、体調がなんとなくだるいなみたいに思う方も多くなるので、この時は無理をせずにゆっくり休むようにしてください。そしてこの日食って9月に月食がありましたけども、今回10月3日が日食、そして10月17日また満月があるんですね。この一連の流れがなんだか物事をゴロッと変えてくれるみたいな、急激にいろんな方向に変化していく可能性があるタイミングになります。でさそり座の皆さんにとってはちょうど今金星というね星が9月23日からもうさそり座に入っていて、10月18日までさそり座に滞在しているので、非常に自分を魅力的に持っていけるというか、変容できるタイミングになるんですね。自分のこともう少し好きになったなとか、もう少し認められるようになったなとか、こんな自分もいいなって思えるとかもそうですし、またはその日食に絡めて何かの関係性や状態っていうものが良くなっていく、動き出すみたいな、そういった形ですね。本質的なつながりを求める方が多いと思うんですよね、さそり座の皆さんってね。そこに必要な変容が起こってきやすいんじゃないかなって思います。ただこの表面的に何かがバリッとめくれるとかそういう感じではなくて、水面下で密かに起こっていることなので、何か皆さんの無意識の中でなんとなく感じ始めたことだったり、なんとなく昔と違うなみたいなことを感じている、それも全ていい変容じゃないかなというふうに思います。でそれを踏まえた上でのカードなんですけども、まずこのね10月前半ってご自身は裏方で一生懸命作業しているみたいなイメージがあります。本来はね表立って先頭を切ってやっていくぞっていうよりは、ゆっくりしてくださいねとか、ちょっと休憩してもいいですよとか、普段の日常とは違うところで自分を癒してくださいねとか、波動調整してくださいねっていう時なんですけども、もう一つ自分がその違う空間で癒されるっていうことだけではなく、やはり広い世界も見てみたいみたいなね、何か自分のフィールドを超えていくようなエネルギーっていうのもあるので、何か今までの自分の、レベルというか基準からしたらいつもと違う行動をとってるとか、いつもと違うところまで行くとか、深く探求するとか深く知るとか、何かいつものルーティンとは違う枠を超えた行動っていうものをできる時なんだなっていうふうに思います。それは星でもそういう応援がありますし、カードで見ても走りたいんですみたいなね感じもあり、挑戦したいんですみたいな、
ちょっと可能性を探ってみたいんだみたいな感じがあるので、これチャレンジとしてはとてもいいですね。でその時ぜひ覚えておいていただきたいのが、なんか今までの自分だったら怖いとかできないかもしれないけど頑張りたいんだって言った時に、今までの自分じゃない自分に今ちょうど変容していってるところだから、それに対しての応援めちゃくちゃありますからねっていうふうに言われてる気がします。一人で戦ってるんじゃないよみたいな感じがすごくしました。なんとなくですけど。ただご自身はこう今見てるこの現実世界っていうのがなんだかとてもちょっと息苦しいとか進みにくいとか、空気感がこう追い風じゃないように感じてるかもしれません。こう全部逆位置なんですよね。でもだからといって逆位置だから悪いわけではないんですけども、なんとなくご自身が期待している現状じゃないみたいな感じもあるかもしれません。もしくは何が本当に欲しいのかというと、やっぱりこう感情的に満たされたいっていうのはあると思うんですよね。現状で例えば仕事成功したとか、どれだけお金を稼いだっていうのも嬉しいかもしれませんが、誘い座の皆さんって今すごくやっぱり誰かとのつながりとか深い情熱とか、そういったものの安心感っていうものがやっぱ欲しいんだろうなと思うんですよね。でそれに関してはこう自分が期待しているほど自分が受け取っていないかのような感じがしてるかもしれませんが、でも現実世界すごく一生懸命頑張ってらっしゃるんだろうなっていう感じが出ています。でその自分が選んで頑張ったことに関してもっと成果を出したいとか、もっとはっきりとした結果が欲しいみたいなね、なんか証明書が欲しいみたいな、そんな感じがあるんですよね。でその証明書っていうものがなんとなく手に入っていないかのような気がして落ち着かない感じがするんですけど、今はやっぱりこう誰かに認められた手とか、これがあるから大丈夫ですではなく、やはりご自身がこれまでやってきたことをいかに認められるか、いかに消化できるかっていうのがすごく大事なので、特に10月3日から10月17日までの間っていうのはこう見えないところでね、いろんな、お掃除が行われる時なんですよね。なのでこんなこともあったなって、あんなこともあったなって思いながら、それを消化していく。消化って本当にいらないものは消していく、消えていくっていうのもあれば、自分の中でもう飲み込んで、もうそれは終わったとか、それは自分にとってこういう学びだったっていう形でもう取り込んで、自分の情熱や原動力に変えていくっていうのもできると思いますし、なので誰かに何かをもらうみたいな、その証明書をもらうとか合格をもらうとか、それではないんだなって感じがしました。それではなく、自分が今までやってきたことを自分で認める、自分で自分に許可を出すっていうことの方が大事なんだなと思いました。でそれをなんか気づかれるみたいなんですよね。本当にこの10月前半っていうのは不思議な空間の中にいるっていう感じなので、予測通りいかないと思います。こうしたからああなって、ああしたからこうなってみたいなのが聞かない。全く想像しなかったけどここに落ち着いたのみたいな、そんなこともあり得る時なので、なんかそういう感じで自分のやり方やこだわりっていうのを捨てていくんだなっていうふうに出ています。ここでソードの8の逆が出ていて、これは自分で自分を縛っていたものを解放しますねっていうふうに出てるんですね。だからとてもいいことです。これは自分で苦しめていたこととか、自分で自分に課していたことを、認めていく。もう十分やりましたっていうことで認めていって消化していく。でそれによって少しだけねこう本当にこれでよかったかなっていう思いとか、この今の自分のこのナイーブな本当にこれでいいよねっていうのを誰かにいいよって言ってほしいみたいな、そういうのあるんですけど、でも自分の価値っていうものを他者に委ねるのって怖くないですか？なんか自分のことは自分が一番自分が一番自分の味方のはずなのに、誰か他者にその自分を決めてもらうっていうのって、宇宙に決めてもらうとか、もっと大いなるものに決めてもらうというのはいいですけれども、誰か特定の人に決めてもらうっていうのはやめるんだなって感じがします。でそれをちょっとナイーブになってどうかなと思うけど、でもその後すぐに
もう晴れやかな証拠が来るみたいな感じ。最初は証拠も求めてないし認定証も求めてないんだけど、もう結果としてこれはもう絶対そうでしょみたいな、そういう現実がやってくる感じがします。これはそんなこう証明なんかなくたって現実そうじゃないみたいなことが分かるって感じ。もうそれは誰が何と言おうともみたいな明らかな結果が来るっていう感じがしますので、まあそれを楽しみにしておきましょう。まあペンタクルスの9っていうのは何か自分のステータスが変わるとか、これまでなかったチャンスが来るとか、こう自分の気持ちも何か上がるっていう感じがあるんですね。だから今までそれを求めていたもの、なんかないないないって求めていたものが、まあなんだこんなところにいっぱいあったみたいな、そんな感じがします。はい、そして気をつけることや対策として言われているのは、やっぱりその自分の頭で考えている現実や物事の判断っていうところを超えたところで今大きな調整が行われているので、自分が過去に頑張ってきたことや自分に対してのねぎらいっていうものをしっかりと認めてくださいっていう感じがしました。もちろん他者に優しくしてあげるとか何かしてあげる余裕のある方は全然やってくださいねなんですけれども、ご自身が考えてる以上に今この10月頭っていろんな調整が行われているみたいです。いろんな生産が行われているみたいなので、あれ私のとこにまだ来てないって思わなくても大丈夫だよって感じがしました。まあうまくいってる、水面下でちゃんとうまくいってるっていう感じ。ただ現実世界の中でご自身はもっと頑張りたいとか、もっと行動を広げたいとか、何かチャレンジしていきたいという思いがあれば全然やってくださいねと。それは一人でやってるわけじゃないし、今自分がそういう気持ちになったりチャレンジする出来事があるなら、それは何かの後押しがあってそうなってるのだから、それは頑張ってねって感じ。ただ現実を見てる判断っていうのがちょっと見えてない感じがして、もう少ししてから、もう17日過ぎたぐらいからおそらくはっきりと結果として出るんだろうなって感じがしました。ちょっと抽象的ですいませんはい、ちょっとそれを踏まえた上でね、お仕事のこと見てみますね。ワンドの2、ワンド8、もしかしたら過去にどうしようかなって思いながらそれをしなかったこととか、これちょっと置いとこうって言って別のことをしていたこととか、なんか前にちょっと考えていたことやあった話っていうものがもう一回再浮上して、それを突然やることになるみたいなのがあるかもしれませんね。そしてちょっと躊躇していたんだけど、なんか行かざるを得ないみたいな形でちょっと出張に行ったりとか、急にどっか行かなくちゃいけないみたいな感じでバタバタっていく感じがあります。でもそれすごく楽しそうです。その経験っていうものが自分にとってはすごく価値のあるものになる、のでいいですね。バイタリティあります。仕事に関しては感情云々っていうよりもやることがあるって感じ。やることがあって、それ躊躇してたり、もしくはちょっと保留にしてたり、昔ちょっと置いてたこと、もしくは考えたけど携わってなかったことがもう一回浮上してくるだなって感じがします。一回やりかけて置いてたことかもしれませんしね。でもそれが急な話でなんか浮上して、じゃあもう今行きますとかやりますみたいな感じでやったらすごくうまくいく、準備してなくてもうまくいくって感じがしますので、自分が持ち合わせてる才能や技術だけで十分いけるよって感じがしました。それと人間関係見てますね。今ちょうど人間関係の学びが全体的に来てますからね。さあそれでは皆さん、ソードの6、吊るし人、ソード7ということで、人に対しては積極的に向き合っていこうという感じじゃないですね今。まあいいですよ全然それで。今一番大きなテーマっていうのは、自分の中で何かが消化されていく、クリアになっていく、いらないものを省いていく、そしてもしくはそれを全部自分が吸収して生かしていくっていうことなので、本当に消化してる感じなんですよね。なので誰かと向き合ってさらにそこに何かが入ってきて2人で生み出してみたいな、そういう感じの時ではないんですね。なので
こう人に関してもなんか会いたいなって言いながら会う時間が取れないとか、なんかスケジュールが変更になったりとか、ちょっとすれ違いみたいな感じもあったり、それに対して自分が何か埋め合わせをしたいと思っても埋め合わせできる状況じゃないっていう感じもあり、だったら無理して関わろうとしなくてもいいんじゃないかなっていう感じがします。ちょっと10月はちょっと自分のケアをするわっていう形で、他者との関係は自然に任せる、無理に近づこうとしないっていう感じがいいんじゃないでしょうか。その方がスムーズだし、逆になんか会わない時間とか離れてる時間によって気づくこともたくさんあるよねっていう感じがするので、寝かせるのもいいなって感じがしますね。もし新しい例えばパートナーが欲しいとか友達が欲しいとか関わりが欲しいと思っている方は、あえて積極的に行くというよりは自分を整えることの方が先なんだなっていう感じがします。これはでも本当に10月18日までせっかく自分自身に価値を置けるっていう時があるから、自分を磨く、自分をもっと認めるっていうことをすることによって出てくるんだと思いますよ、この関係性っていうのはね。そしてもしすでに関わってる人がいるとか、仕事でのパートナーだったりプライベートなパートナーだったり人間関係においては、あんまりそこがすごく巡り巡って流動的に動くっていう感じではないので、それぞれに必要なことをやっておく。そして他者のこともちょっと気になるけど、そっちはそっちで頑張ってねみたいな感じで、自分は自分のことやっとくよっていうような感じでうまくいくんでしょうね。そんな感じです。あともう一枚ちょっとオラクルカードを引かせてください。はい、どっかに行くのかな、やっぱり。はい、デバインプレゼンスということで、このカードを見て何かしら感じることがあれば、皆さんも直感を使ってメッセージ受け取ってみてください。すごくいいですよね。なんか本当に降臨って感じで、The Force of Love ね、いいじゃないですか。何か生まれるって感じ生まれるっていうか、そこにあったものが見えてくるみたいな感じかもしれませんしね。すごくなんとなくオラクルで出てるのがソードのナイトっていうカードで、これ急いでるよとか走っていくよとかチャレンジしていくよっていうカードなんですけど、このデッキに関してはなんか飛んでいってるみたいな感じもあり、で先ほどもこのバンドの8っていうね、お仕事のところで出てきた急に動き出すんだみたいなのもあったりするので、何か動き出すんだろうなって感じがするんですでも、ご自身は多分ねそんなに動いてるつもりないし、動きたくないのかもしれませんが、でも流れ的にはもう軽くなったら行くよとか、自分の目がクリアになったらそこにあったものに気づくよねみたいな感じがしました。ということでここまでにしておきたいと思います。またすぐに次の動画をですねアップしたいと思います。楽しみにしててください。ということでありがとうございます。ぜひぜひ穏やかな消化できるいい時間をお過ごしください。今回も最後までご視聴ありがとうございました。失礼します。